もうすっかり明るくなっちゃったね、つーさん。あ、まあ撮影のためには光が必要なんですよ。本当はライトで照らしていきたかったのにね。あ、すごい、つーさん、ボーマルシャがオレオレ言ってる。オレオレってなってる。マミちゃん、ワンピース似合ってるわよ。ありがとう。これはプーリアで買ったものです。知ってます。ここからどんぐらい？もうここ曲がったらすぐだと思うけど、だってそこ通りがシェルシェミディじゃない。まだなんか活気が感じられないけど。いや、もう活気ってるよ。すごい、多分活気ってる。おや？あれ？いや、でもここなんだけど、シェルシェミディだから。お、うん、でもカルティエ・ノートル・ダム・ド・シャンだから、もっと向こうの方なのかも。ああ。何、どういうこと？おや？本当になんか突然飲みの市じゃなくてボーマルシェ近辺の散歩動画になるんだね。あ、やってる。あ、本当だ、やってた。よかった。ほら、あ、やってる。こっち、この通りだった。ああ、なるほど。ほら、やってるじゃが。よかった。何よ。心配したよ。あ、なんか可愛いパニエとか売ってる。おー、すごいすごい。可愛い。ボンジュー。ボンジュー。可愛い。でも安くなさそう。ボンジュー。このカゴはすごい可愛いんだけど、めっちゃ可愛くない？可愛い。懐かしのカゴスタイルだね。素敵な感じの。どうしよう。あ、そしてツーさんが欲しがってたような鏡があるよ。70ユーロだけど。ははははは。そうね。うん、ちょっとアールデコ。うん。でもまたパニエ買うのもどうかって感じ？それを言ったら俺らもう。あれだけどね、そんなんばっかだけど、うん、かっこいいも鏡になる。本当だ、すごい素敵ね、うん、この鏡素敵ね、うん、あ、かわいいね、綺麗、どうしても綺麗。こんな1個あるといくらになるね。ブーバンディスタコンビアン、マダム、マイオ、これが、これが、ここにくっついてる。あ、ここか。あ、かけちゃってんの？うん、でも濡れるでしょ。こういくのよ、これ。うえ、そう。キュレーポック。まあ、je pense, en tout cas, vers 1900. D'accord. OK. こういくのよ、これ、ちょいと飾るのに。いいよ、買ったら。買おうか。いいよ。はい。キャンズで聞いてみる。いいよ。C'est possible 15 euros? Oh non. 18, je vais faire quelque okay, chose. 18, ok, ça marche. Ok, ouais, merci, c'est très gentil. 18. Pour le napkin, fais attention. Ouais. Ça, ouais. C'est pour ça que je vous mets dedans. Ouais. Ok, merci. Voilà, je vous en prie. Hop. Il y a aussi pas mal de jolies choses ici. Ah bon? Ok. Si vous aimez, il y a énormément de tampons. Ah, tampons, d'accord. Il y a beaucoup de clés, oui. Beaucoup de tampons, beaucoup okay. de clés. Je vais voir. Il y a okay. des jouets anciens, ah, des casse-têtes. On appelle ça des casse-têtes chinois. Casse-têtes, oh, ok. Casse-têtes chinois, d'accord. Regardez. Oui. N'hésitez pas à prendre parce que j'ai pas eu le temps d'installer. Regardez. Mais ça, ça, ça vient du Japon. Charmant, ça. Ça, oui. On est japonais. J'ai deux filles qui ont habité ah bon? Au Japon. Ah d'accord. Une à Shibuya. Ah bon? Ah, c'est joli quartier. Ah, ok, merci. Regardez. Ok, oui, merci, c'est gentil, merci. Il y a vraiment quelque chose d'intéressant. Ouais. C'est vrai, il y a des clés aussi. Il y a des clés aussi. こういう細かいのあるとね、あの飾り付けて書いてあるね。うん、見て、本当だ。意外とこういうものの方が求めてるのかな、俺たち。なんか飾あの壁に飾るのに可愛くない？あ、そうね、いいんじゃない。なんかどれがいいの？古いのだとこういうの、あ、こういうのもあるよ。うん、可愛い。どう？鶴さん的には。いいと思うけど。
タンポンも可愛いけどちょっと使わないのよね。そうね、タンポンはむしろ、うん、ちゃんと会社これ逆になんか本当になんか使うもんじゃないか。え？ça où il y a plein de lettres, c'est tout l'ensemble, c'est 30 euros. Ah, d'accord. Okay. Beaucoup, beaucoup de choses. D'accord. Mais on est surtout intéressé par les clés. Ah, les clés. Ouais. Alors, les clés, ouais. J'en ai énormément. Ah bon, d'accord. Comme ça, ouais. Des grandes, des petites, j'ai beaucoup de clés. Ok, d'accord. Ok. Mais les petites, c'est mieux. Si vous voulez, les clés, on peut les mettre ici. OK. Il est pas. Ne. Comment est-ce que ça va ? Oui. Vous avez beaucoup de portes. J'ai pas vu. Vous avez beaucoup de portes. Je suis marchande. Ah, kawaii. Alors ça va de 2 à 10. 2 à 10, OK. Ah d'accord. Voilà, selon la qualité, j'en ai encore d'autres. まあでもちょっと高いかな。まあちょっと交渉してみればいいじゃん。Il y en a certaines qui sont 19e. Ah bon? Oui. Avant 1900. Lequel? Lequel? Ça, comme ça? Ah oui. Je vois. Oui, non, 確かに可愛い。ça, probablement. 確かに。これかわいい。これかわいい。magnifique. ouais. これとあれだったらいくらなんだろう。あれ、私どこに行っちゃったあれ。Les quoi? Le miroir? Que ah oui, c'est ça.Oh, si on peut acheter les deux comme ça, c'est combien? Non, ça c'est 10, ce ne sera pas moins. Ah d'accord. Non. Ça c'est vraiment 19e, c'est même peut-être avant ça. Oui. Ça c'est exceptionnel. Ok, 25 les deux. Ouais, c'est, on est, là on était à 18. Ouais, non, 18. Non. Non, c'est pas possible. Ah, c'est bon. Un très bon prix. Très très bon prix. Ça, ça peut valoir 50-60 euros. C'est mieux. Pas tellement. Mais quand même, c'est quoi? C'est 1 euro si vous voulez. Alors, 18 et 9, 27. Voilà. Ok, 27. Ok. Oui, merci. C'est très, elle est très belle. Oui, c'est très belle. Ok. Ok, merci beaucoup. Merci. Merci, au revoir. Bonne journée.この鏡もか、でも可愛くない壁を飾るのには良い気がするわ。まあ、とてもいいでしょ。この場所だから。はい。ちょっと高いね。でもなんかこうやっぱ物がみんないいね。うん、いろんないいもの。すごいこの。大丈夫かな。マダム、サブデランチパッポンダビデオの。C'est votre. Merci beaucoup. Ah, c'est un pain d'accueil. Ah, désolé. Monsieur. Merci. Merci beaucoup. C'est Goya. Ah, c'est Goya? Oui, c'est signé partout. Ah bon? C'est Goya, madame. Signé là. Ah oui. C'est Goya. Venez. C'est signé partout. Waouh, c'est magnifique. C'est très très joli. Oh, c'est beau, combien? Il faut 1000 euros. 1000 euros, ouais, bien sûr. Ouais, bien sûr. C'est beau, mais. C'est une belle. Mais, comme ça, ça a été un peu de temps. C'est une belle. 1000 euros, c'est une belle. C'est une belle. C'est une belle. Merci beaucoup, monsieur. Merci. Arigato. Je ne sais pas si c'est ça. Oui, oui, c'est bien, c'est bien. C'est très bien. Merci. Konnichiwa, oui. なんかこうなんか この場所らしいブランド感のものとかがいろいろあるわね、うん、猫ちゃんウサギもいるよ本当だウサギもこれバーバリーのマント。こうやって着る。あ、マミチンっぽいね。まあ、マントだからたださ羽織るだけなの。かわいいね、うん。バーバリーです。はい、バーバリー。おいくらですか？わかんない。いくらなんだろう。こういう、こういう感じ。でもちょっと大きいかしら。そうね、マミチンがちょっとサイズが大きいかもね。ねでも素敵な服とかがいっぱい売ってるね、うん、あ、見て、ツーさん本当かな、バレンシアガあ、でもここは絶対本当だと思う、うん、だってグッチとかだもんこれはグッチのシャツあら、
綺麗。サイズがあったらすごいいいと思うわ、これ。うん、マミちゃん、サイズがね。サイズがね、厳しいのよね、私。にわかに洋服を乱す。あ、かわいい。でもちょっとコンディションが悪いわね。どこの？ザラでした。あ、そう。かわいい、でも。もういっか。メッシーマダー。メッシーやん。すごいね、なんかわっせわっせとみんながいろんなものを、うん、いろいろ面白い、なんかいろいろあんまり普段見たことのない感じが、そうそう、ね、なんかかわいいね、こういうのとか。プラスチック。プラスチックじゃない？でもちょっと変？いや、いいんじゃない？中も綺麗にすればまあこういう感じ。かわいい。え、こういう感じですか？本当？あ、まあでもあれか、うん、まあそうね、微妙？古着感がちょっとあるね。そうね、じゃあいっか。このおばさんもカルティエのバッグ見つけてる、すごい。なんかこんなバッグとか売ってる。本当だ、かわいいね。これとかほら素敵じゃない？これもかわいい。まあ何も入んないけど。それかわいいね。そうなの、かわいいの。Madame, ça vous vendez combien ça? Il est à 30. 30, d'accord. Il est brodé avec du fil. D'accord. Doré, hein, pas non? Doré, oui, oui, oui. Je comprends. Ma, ちょっと高いかな、30ね。もう、ouais. C'est très ancien. Ah bon? Ça vient de quelle époque? 50. 50. Oh, c'est beau.でも何に使うんだっていう感じ。まあ、でもどうなんだろう、ここの、そう、まあでも、その紐っぽいからね。まあでもここのブロデーは確かにすごい綺麗なの、うん。まあいいや。メッシ僕も。メッシ、アバ。なんかさ、やっぱ場所柄さ、なんかこう。シャネルとかエルメスとかそういうものがいっぱいあって面白い。このカードのゲームも面白い。かわいい。ああ、アダカセルチェイス先生。嬉しい。ベルギー、なんかこういう本もかわいい。マキシン、アンリ・デュベルノワさん、うん、見て、アライアの靴とかある。
本当だ。服飾多いね、本当ね。サンローランのなんかとか。C'est un état, Louis. Ah, ça ne vous dérange pas de prendre un billet? Ah non, non. Ah, merci beaucoup. C'est gentil, merci. Merci beaucoup, c'est gentil. かわいい、なんだろう。うん。それかわいいね。でもちょっと僕には若っぽすぎるかもね。お、もういい大人だからさ。そういうの関係あるの？あるよ。もうシュッとしないといけないからさ。でもお洋服もいろいろあるね。戻るまで。サンローラ。いろんなものが混じっているよ。あ、出た。最近ずっとジーンズジャケットを探しているマリコさん。うん。ちっちゃくて可愛くない？うん、可愛い。だがしかしなんかこのマークがちょっと若いかな。オッケー。オッケー。これがちょっと若いっぽいかな。あ、そういうことね。うん。あなた今ね、うん、ダメ。私はもう。さっきのカバン可愛かったのよ。いやー、どうかな。ダメ、うん、よし。ダメだったらしい。メッシー。メッシー僕まだ。あ、すごい。チミテマミチン。すごい。何これ。本。本だけどさ。すごいね。聖書的なこと？そうなのかな。わからない。でも、ここのバッグもすごいよ。すごいね。ルイ・ヴィトンがいっぱい。うん、Monsieur, on peut toucher? Oui, toucher. Ah, ouais. Okay. Il faut toucher, monsieur. D'accord. Toujours toucher. Ouais. Oh, non, c'est beau. Touchez bien. Ok. Merci. C'est beau, né. Parlement, c'est quoi, t'as vu? La liste notable du Parlement de Dijon. Oh. Wow. C'est beau, né. Je peux lire. Question.でもすごく面白くなさそう、うん、まあね、すごい、ね、こんな、これもほら中一緒だ、ほら、やっぱじゃあそのシリーズなんだね。これはね、ヌーボーディクショニエ、ヌーボーなんディクション、うん、あで、メディシン、シルルジ、あ、これはあの医療の、そうだね。じゃあこれ必要じゃない？必要書なんだね、全部これ必要じゃない、これ。アーベーって書いてある、くっついてる、すごい。全部でも同じようなテイストで。うん。これ、サイフモンポーレ、メルクレディ。なんかわかんないけど。まあそうね。うん。わからない。すごかった。メッシムシュー。ボンジョーネー。布もある。ボンジュー。あ、ここはほら、あの、あれの人が好きそう。メッシ。すごいかわいい。あ、ぼん？あ、ぼん？あ、おい。おい。だから、ここはお裁縫が好きな人にはいい感じだね。かわいい。でも確かにさ、これとかさ、なんかもはや日本で売ってたよね、的な。あ、そう。うん。なんか懐かしい感じ。面白い。もみじも今お作法をやる時間がないからね。そうね。指抜きもいっぱいある。本当だ。メッシー。でもこれは真剣なやつだ。飾りじゃない。飾りもあるんだ。飾りもあったじゃん前。あ、そっか。うん。布が可愛いのよ。あったここ。ね、このほら、こういう。私も要チェックでした。うん。可愛い。うん、可愛いわね。あ、それはメディフランス。C'est sûr. Mmh. Tout ce que je vends, c'est Made in France et ancien. D'accord. Et... Il y a du lin, du coton, du lin, du métis. D'accord. Du chanvre aussi. Non, quoi, il y a quoi, il y en a là. C'est des choses anciennes, impeccables, qui n'ont jamais servi. Ok.Dans les familles en France, il y avait beaucoup de linge. On aimait bien avoir des stocks. Oui. Donc c'est des stocks qui ressortent. Ok. Donc voilà, des stocks. Avec le monogramme, vous voyez, des familles. Ah ouais. Voilà. Ouais, c'est joli. Oui. Quand on colle, c'est quoi, quoi, il y a des. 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 Il y a des.
なんか使うのがもったいなくなりそうな。そうだよ。でも気づいたら使われてんだよ。まあね。使わなきゃ意味ないから、ね。そうなんだけど、でもこれは使われてなかったんだよ。うん、どうなんだろう。もうちょっと考えるかしら。あ、僕はとも聞くべきだし。はい。peut-être ici。Oui. かわいいけど、うん。C'est une très bonne idée. Ouais. Voilà. C'est mieux. OK, いいか。Merci beaucoup. Merci, madame. Merci. Au revoir. なんかすごい、つーさん見て、このドラム缶も売ってるのかしら。ドラム缶売ってるの？売ってるよね。どう見ても売ってるよね。すごいな。うん。このさあ、つーさん。カゴがいいなと思ったけど、ちょっとそこが折れてた。ああ、そうね。残念。必ずマムチは同じようなものをチェックします。なんかこう、目がいっちゃうのよね。いろんなものがある。うん。フォークとかナイフとかして。うん。これ誰かしら？あ？ジュデブールなんてのもある。ブル、あれだよ、ボーンって投げるやつでしょ。あ、スーさん。ほら。こんなの発見。あ、サビーヌンチの。これはサビーヌンチのやつよりもさらになんか古そう。これ違うよね。バドミントンじゃない？そうだ、バドミントンだね。うん、これだって次って折れちゃうじゃん。巻きって。うん。可愛いけどね。靴が持っていかれた。これなんだろう。蝶々の楽印じゃない？あ、シュッシュッ、ツーさんのね、ジューってね。どんなやねん。焼きごて。あの靴を、あかん。C'est pas moi、c'est elle。あの彼女はあの靴を買うんだろう。あの靴を買いそうな感じ。見て、ツーさん、ここかわいい。なんだろう。これあれだ、クリスマスの飾り的なこと？クリスマスの飾り？わかんないけど、かわいい。なんかバッグ的なものじゃなくて？違うの。バッグじゃない。閉じた。本当だ。飾りなの。へー、面白いね。うん。すごい、人が買うとさ、にわかにさ、欲しい。あの彼女、そしてとてもかわいいんだけど、服が。いろいろあるよ、ツーさん。あの、海の重しみたいなのとか。うん、あ、なんだこれ。あ、鍋？違う。なんだろう。なんで私、売り子だと思われたんだろう。うん、ちょっとテイストが合ってるからね、これ。テイスト合ってる。そう、売ってる風だった。売ってはいないんだけどね。なんかいろんなものがね。うん、チェスもあるしね。あ、それでこの人はチェスはいくらって聞いたんだった。さっきの人は。これ古いもんね、だってね。うん、素敵じゃない？確かに。でも高かったのかしら。うん、ちょっとね。うん、あ、こっちにはスプーンか。あとカメラ。本当だ。いろいろあるわね。あ、あそこにツーさんコンポティがあるよ。これは。なんと、はい、ウェッジウッドでした。ファブリキアングレ。へー、ちょっと大ぶりだね。うん、初めて見たこんなの、うん、でもちょっと大きいな。よいしょ。なんか私が売り子だったら買いたいわ。じゃあいっか、次に行くぞ。メッシー、僕ムシュー。メッシー。あ、すごい。ああ、本当いろんなものをね、みんな持ってんだね。うん、これとか普通にどっかの落ちたよね。これ。あ、そうだね。うん、大変だったか、本当に写真撮るの。うん。
建造とか売ってる。あ、本当？あ、本当素敵だね、それ。通さんに良さそう。あ、素敵。可愛いじゃん。でも大きすぎるかな、マメコンや。私にはね、デフィレって書いてあるよ。通さんにいいかなと思った。通さん？そう、あ、まあ、通さんそういうの着れるタイプ。でしょ？着れるタイプでしょ。うん、それ着てみようか。いいよ。でもなんかあれみたいな、ルイみたいな、ルイ柔軟性みたいな。ちょっとカメラが邪魔だわ。ああ、完全にでもそっちの人だよ。この人なんか建造いっぱい持ってんだけど。いいか。メッシー、僕は。メッシー。これはラルフローレンです。なんか気がついたら洋服ばっかり見ているよ。なんかフランス人って感じの服がいっぱいある。わかる、私の言いたいがこういう感じ。フランス人っぽくない、うん、フランス人っぽい。フランス人っぽいってちょっとイタリア人っぽくない？そう、うん、あ、見て、ツーさん、こんなすごいのがある。ほら、これそれ結構高いんだよね。高いんだよ、これはすごい。ただ、うん、宇宙にはちょっと合わないけど。まあそうなんだけど、すごい、うん、きっとこれは高価と思われるよ。うん、そうだね。すごい、なんか見て、このお魚さんの。いや、ほんとだ。魚しか。魚しか料理しちゃいけない。あ、つーさん、なんかさ、すごいのある。すごくない？これ、うちにあるって。うん、あ、でもね、結構、みんな彫刻とかあんだ、家に。でもさ、この彫刻はさ、まあね、一応なんかルイ・キャットーズとかそういう時のでしょ、うん、なんかこういう今時ブランドがあるのがすごいこう、うん、この場所っぽいね。元気です。これは YouTube。あ、ば、génial。Moi j'ai vécu à Tokyo. Vous venez d'où? Ah bon? Ouais. Tokyo. Ouais, j'étais à Waseda University. Waseda. Ah bon? Ah bon? C'est très bon université. Ouais, c'était exceptionnel. Ah bon? Bah là je dis rien. Vous gagnez des scores. C'est le seul truc, c'est genre comment ça va? すごい。すごい。でもなんかあの今時のパリジェンヌっぽい服が、うん、これとか可愛いけど、ほら、あ、可愛い。それでもやっぱどう考えてもサイズ合わないね。彼女だって結構背高いじゃん、めっちゃ、うん、そうね、そうなのよね、そうなのよね。こういうのとか、イザベルマランのこんな、うん、そうなの、私には似合わない、ちょうサイズが合わない、サイズが合わない、ちょうど、okay。今日は本当服よく見てんな。なんか可愛いじゃん。うん。そうね。うん、あ、これクロエだ。私持ってたこれ昔。あ、そう。買い戻し。これとか可愛い。うん、本当だね。可愛いそれ。しかも切れそうじゃない？これなら切れそうじゃない？うん、可愛いね。それ可愛い。サイズが分かんないけど全然。そうなのよ。サイズ書いてないの？書いてない。マダム、oui。 C'est quoi le la taille? Quelle taille? Quelle taille, chaton? Ma taille. Ah oui, j'ai tombé. C'est 44. Comme ça. Mais ça doit être un 36 ou 38. OK. でも44って書いてある。Oui, écrit. C'est 44. Non, mais parce que c'est je l'ai acheté à Los Angeles. Ah, ah bon? D'accord, c'est américaine. Ouais, c'est américaine. Ouais, c'est américaine.かわいいけど、うん、かわいい、すごい。じゃあそんなに大きくないのかな、うん、多分ね、肩幅はそんなに、そうだよね、うん、変わらなそうな感じ。かわいいけど、不満でした。コンビアン30だっこ、ちょっと高いわね、うん、ちょっと高いね、普通って感じ、うん、でもやっぱみんな持ってるもんが良い。ポール化とか、うん、これはちょっと大きいわね。あ、そんなものは XS だった。うん、これじゃそんなに大きくない。背は高いけど肩幅はそんなに、うん、でも別にって感じ、うん、ちょっと、そうね、ちょっと若い、まあ、値段的にそんなに安くないからね。そうね、まあいっか、うん、じゃあ OK OK、メッシー、僕もメッシー、ありがとうすごい、みんなが日本語喋ってて面白い
だいぶ人が出てきた、つーさん、うん、あ、かわいいね、その服今、うん、わかる、奥様が見せたパードン、それかわいい、これでしょ、うん、私も思った、それかわいい、でも大きいわ、うん、これそれかわいいけど、あ、そうね、あ、でも着れそうだけど、まあ、肩が合わないか、さすがに、しかも着れないしね、ここで、そうなの、太陽描いてない、いや、大きい、これどう見てもかわいい、すごい、いや、でもこれは大きいよ、つーさん、どう見ても大きいよ、わからない、そうね、肩が合わなそう、うん、背丈はそんなにでも大丈夫そうな気もしないでもないけど、いや、肩は厳しいと思う、サイズ合わないとどうにもなんないからね、そうなの、だからみんなよく古着買えるなと思って、こういうとこで着れないから、うん、難しいよね、うん、みんなが買えるのがすごい、うん、みんなも知ってんのかな、すごい、なんか日本人形みたいな、これお雛様でしょ、こんにちは、あ、こんにちは、あれ日本人の方、あ、違うけど日本のものがいっぱいある、あ、そうなんですね、日本人かと思っちゃいました、すごい、大阪のおっさんやけどね、見た目だけファンさん、めっちゃもう完全に大阪のおっさんだ、すごい、すごい、日本のものがいっぱい、これみんな持ってきたんですか、うん、そうそうそう、へぇ、松竹梅の豪快とか、本当だすごい、いや面白いこれをフランスで見れるのがすごい、お店でやってるんですけど、あ、そうなんですね、そうそうそう、へぇ、すごい、これはもう店で売れないものばかりやから、ね、そうなんですか、安いものと、いやでもおちょことかすごい可愛いけど、それ可愛いけどね、普通に、うん、普通に可愛いけど、完全に日本人と喋っているけど、素敵、うん、悪くないよって、うん、おちょこ可愛い、可愛い、これはセットなんですか、セットです、あ、セットか、セットだとな、単品で売れたらもうしょうがない、そうね、確かにね、お皿があれです、ね、ちゃんとだってグイノミって書いてあるもん、そうそうそう、もう完全に日本人だ、へえ、素敵ね、そうそうそう、すごい、すごい、日本語がすごい、うん、今日一番びっくりしたことかしら、うん、イントネーションが完璧、完璧、じゃあいいかな、ありがとうございます、いろいろ面白い、なんかやっぱ全然まだまだ続くよって感じ、本当、どうしてもお皿が気になっちゃうね、まあ、ありがちな、まみこはありがち、でもまあ、ちょっとしそうなお皿はあれかな、ナイフもある、うん、すごいなぁ、いろんなものがあるね、うん、それはお香を炊くんじゃない、ちょっと塩気をつけてね、うちにあるスプーンたちと同じブランドなんじゃないかな、この L キュイって、うん、なんか確かそうだった気がする、ちゃんとわざわざ L キュイですよって書いてある、ちゃんとしたものだった、ナイフ、でもまあちゃんとした値段で買った覚えがあるよ、あ、そう、うん、あの時はものすごいスプーンとフォークを欲してたから、うん、グイグイって買ったのね、グイグイ、クリスタルも綺麗なものがいっぱい、うん、もうでもうち何でもクリスタルもみんな揃っちゃったからな、そう、何でもあるから何でもはないよ、
まだまだ足りないんだ。すごい時計がいっぱいある。